はいどうもソータタタ。カップラーメンが3分でできることについてみんなどう思ってますか？すごい。ね。ワンチャンそのままでいける。あのスナック菓子みたいにね、ボリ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 って。いや、いけないと思う。1分でいいと思う。いや、これも何分でもいい説出てますね。よき。やっぱりシンプルイズベストね。もうこのアップルのロゴマーク並みにシンプルですね。やっぱり3分よりも180秒の方がうまいと思いますね。いや、3分も180秒も同じだからね。これ青よりブルーが好きって言ってるのと同じじゃん。テストとか遊んでる時の3分は長いのにカップ麺は遅く感じる。いや、テストとか遊んでる時の3分は長いのにカップ麺は遅く感じるって、これも言い方変えてるだけでどっちも長いじゃん。エンターテインメントを誇る日本最高級の作品であると感じ、同時に3分で生み出すという驚異的な思想をお持ちの方に感謝を申し上げる。なになになに、ウルトラマン作るだけで食べれないからかわいそう。あ、確かにウルトラマン3分しか戦えないもんね。いや、ていうかカップラーメン食べるために戦ってないと思うよ。私が世界を平和にできる時間。え、この人がウルトラマンじゃない？かわいい。かわいい。けん玉。何これ。え、2分がうまいんだよ、知らないの？いや、2分がうまいんだよ、知らないの？え、ソータさん知らないんですか？2分が一番美味しいんですよ。いや、2分が一番うまいんだよ、知らないの？知らないです。まあ、ソータさんのような陰キャには素晴らしいものでしょう。もうこのね、もう僕のことを陰キャ前提で話すっていうのはちょっともうイラッとしたんですけども、まあこのアイコン画像がめちゃくちゃ可愛いので許すとしましょう。ソタさん好き。いや、なんかこういうこと言われるとね、やっぱり照れちゃいますよね。はい。カップラーメンは。